はい、こちらは、ケーキセットで、これ700円です。ケーキだけだと500円でプラス200円でコーヒーをつけていただきました。ケーキめちゃくちゃ美味しそう。これね、いちごとベリーのケーキにしていただいたんですけれども、チョコとクリームの層がね重なってます。まあ一品うまいけん食べてみんさい。皆さんこんにちは、トッキーチャンネルのさとみんです。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。トッキーチャンネルでは広島の美味しいを中心にお届けしております。ぜひチャンネル登録といいねポチッと押していってください。ということでね、本日は南区の出塩にやってきております。この辺りに昔ながらの大人気喫茶店があるということです。イエーイ、喫茶店、喫茶店大好き、喫茶店確かに、ね、いろんな喫茶店を巡ってきましたが、一体今日はどんな喫茶店なんでしょうか。ということでね、本日はあいにくの雨で見て息が白い、うん、よく降るね、うん、よく降るね。本日のお店はこちらです。カフェレストカムさ ん、はい、花に夢と書いてカムさんっていうんだって。おいい名前。そう、いい名前よね。でこのお店が結構ね昔からあるお店ということで、特にねランチが人気らしいですよ。そうそう、ここにね書いてあるんですが、ランチが11時半からで日替わりランチ、今日はサワラの煮付けと塩肉じゃがで850円、あと週替わりランチメニューっていうのもあって、これがね牛と地丼でこれも850円だって。安いね。はいはい、ではお邪魔します。はい、してらっしゃるね、うん、ご夫婦でね営まれてるそうなんですけれども、とってもいい雰囲気です。店内もなんか本当それぞ昭和の喫茶店という感じで、すっごい落ち着くね、うん、でお席がね広くって、テーブル席が8立てかな。であとカウンター席、あ、もっとあるかもしれないっていうぐらい、カウンター席が4席かな。やっぱ広々した空間でね、あの照明なんかもアンティークで、まだね、うん、すっごくおしゃれで、もうなんか私好きですこういう雰囲気はーい、ではメニュー見ていきます。カムさんはねモーニングもされているそうで、なんと朝が7時から4時まで通し営業なんかね。そう、うん、わすごいね。土曜日は7時から2時まで、お休みが日曜日祝日第3土曜日ということです。でモーニングがね、パンモーニングとご飯モーニングの2種類なんですけど、写真が載っとる。うん、わ美味しそうじゃね。美味しそう、美味しそう。あ、お味噌汁とコーヒーもついていい。そう、それに味噌汁ねえ、いいね。朝からこんなん食べたら一日頑張れそうじゃね。でお昼がこの日替わりランチと、あと週替わりメニューっていうこの2種類になります。でね、フードメニューもいろいろありまして、定食系、洋風ハンバーグとか鶏の唐揚げとかね、でピラフかカレー、丼物、オムライス、あ、これぞ喫茶店っていった感じのメニューですね。であと軽食デザート、ケーキ3種類あるんだね。でセットでつけることができます。でケーキもね写真がありまして、こちらの3種類
になってます。どれも美味しそう。はい、こちらが本日の日替わりランチ、お味噌汁付きで850円です。で、今日のメインがね、このサワラの煮物かな。肉じゃがめちゃくちゃ美味しそう。で、副菜もね、いろいろ入ってて、マカロニサラダ、きんぴらごぼうにオムレツ、あ、牡蠣まで入ってる、うん、で、ご飯になります。はい、いただきます。わー、めちゃくちゃ美味しそうです。このボリュームもしっかりあるしね、彩りも綺麗じゃね、うん、あ、このお弁当スタイルっていうのがまたいいね、うん、は何からいただこうかなっていう感じなんですけど、どうしようかな。肉じゃがからいただいてみようかな。わ、見て、すごい大きいじゃがいも。美味しそう。めちゃめちゃ柔らかい。肉じゃがからいただきます。うん、ほっこり、うん、めちゃめちゃ美味しい。うん、あ、優しいお味です。なんか私が普段食べているなんか醤油とかみりんとかで甘い肉じゃがとはちょっと塩肉じゃがって感じ。あ、塩肉じゃがなんだ。あ、通りで塩肉じゃがなんだね、うん、初めて食べた。でも美味しい。うん、続いてこのサワラ、うん、あ、こっちはね、しっかり味が入ってます。甘い感じで、あ、美味しい、うん、このごま塩もいいね、うん、なんかめちゃくちゃ美味しい。なんかどれも手作りでね、うん、一品一品丁寧に作られていて、これで850円はめっちゃコスパいいと思います。お味噌汁もお麩に揚げにわかめに玉ねぎ、あー優しい。わー最高だね。こういう栄養バランスもしっかりとれて美味しいね、体に優しいランチをゆっくりいただくことができます。はい、洋風ハンバーグランチ950円。おー、でっかいな、ハンバーグ、うん、おー、でかい、うわ、うん、美味しそう、美味しそう。ハムさんいただきます。すごい、これハンバーグめちゃくちゃ分厚い。分厚い、うん、うん、肉肉しい。つなぎがあんまりなんかなくて、うんうん、肉って感じだね。そもそもなんかデミグラス、うん、うん、間違いないね。ねえ、このマカロニサラダとか嬉しい。あ、いいね、これもまた手作りだし、うん、美味しい。なんか落ち着く味だね、うん、あ、懐かしい。そうそう、そうそうだよ。さっき私思ったよ、なんか日替わり定食の方もなんだけど家庭的な味だなって思った。そうだね、うん、ほっこりする。うまっ、めっちゃうまっ、おすすめです。こちらは、ケーキセットで、これ700円です。ケーキだけだと500円でプラス200円でコーヒーをつけていただきました。ケーキめちゃくちゃ美味しそう。これね、いちごとベリーのケーキにしていただいたんですけれども、チョコとクリームの層がね重なってます。
ます。ケーキセットいただきます。めちゃくちゃ可愛い色もすごいね。可愛い、可愛いね。フルーツがいっぱい入ってる。結構天気悪かった。甘酸っぱい。このベリーの酸っぱい感じとクリームの甘い感じがね、相まってね、めちゃくちゃ美味しい。あ、これフルーツがシャリシャリしとるよ。あ、そうなの。うん。手が込んでるね。うん。すごい、これも手作りで。コーヒーめちゃめちゃ美味しいです。さすが喫茶店という感じで、苦味と酸味がねちょうどいい絶妙な感じで濃い濃厚です。こちらは何なんだよ。これもいただいてみよう。ヨーグルト？アンニョンボータン。ヨーグルトだった。ただのヨーグルトじゃない、2個の上にかかっとる。うわ、カリカリしてちょっと甘くて美味しい。これもね、700円ってすごいお手頃だね。うん、お手頃ね。ぜひランチもね、ボリュームたっぷりだったんですけどね、このケーキもぜひ一緒にいただいて見てください。はい、カムさんごちそうさまでした。いや、美味しかったね。美味しかった。ボリュームたっぷりで、ボリュームめっちゃあった。あの日替わりのお弁当、うん、あのね、見た目以上に品数がやっぱり多いので、うん、もうめちゃくちゃね、お腹いっぱいになって、さらにケーキセットまでしっかりいただいちゃったので、もう破裂しそうな勢いなんですけどなんかでもね、すっごい幸せな気持ちです。確かに。うん、あのお料理も美味しかったですし、店主さんのお人柄も素晴らしいですし、あとね、何より雰囲気がすっごい大好きです。なかなかないもんね、こういうね。ない、本当にない。で、あとね、まあったとしてもちょっと正直ね、入りづらい雰囲気だったりとか、うん、お料理がなーっていうこととかはね、たまにあったりするんですけれども、もうね、こちらのカムさんはもう本当パーフェクトっていう感じで、まあ、その証拠にもうお昼時になるともう満席で、すごい常連さんみたいな方で賑わってました。とっても人気店です。ぜひ皆さんもほっこりとゆっくりランチをいただきたい日はカムさんに行ってみてください。ありがとうございました。